では、じゃあ今日、素敵な歌を披露してくださった皆さん、ステージの上にどうぞ。皆さん拍手を。知ってる方も、いると思うので、今日は出演者ではなくて会場の皆さんも一緒に大合唱しましょう。知ってる方、手拍子をしたり戻ったりしながら歌いましょう。5時のサイレン。